皆さんこんにちは、合格サプリ TV MC のヤベです。今回は難関大生が教えるノートの取り方のコツということで皆さんにお届けしたいと思います。高校生の皆さん、授業中のノート板書するだけになっていませんか？難関大生が実際ねどういう風にノートを取っているのか、そのノートテクニックを皆さんに大紹介していきたいと思います。明日からノートの取り方を変えてテストの点数を上げちゃいましょう。というわけで自己紹介お願いします。早稲田大学文学部3年のカナダです。東京大学文化2類2年の船澤です。じゃあまずはね、こんなノートはダメっていうところからお話聞いていきたいと思うんですけども、じゃあカナダさんからお願いします。受け身のノート作成はやっぱダメだなと思います。授業中に先生が言ってたことをとりあえず写すのは良くないなっていう風に感じましたね。授業中に分からない部分がやっぱ明確にできないっていうのと、まあ後で見た時に、これなんだろうみたいなことが絶対起きちゃうと思うので、とりあえず聞いたことをそのまま、書いてあることをそのまま書くっていう受け身のノートはやめた方がいいなと思います。先生の丸写しとか良くないってことですね。はい、では船澤さんどうですか？総じて後から振り返りにくいようなノートは良くないと思っていて、例えば余白が少なすぎてごちゃっとしていて何がどこに書いてあるか分からないノートとか、文字が小さすぎるとなんかアリが並んでるみたいな読みにくくて見る気もなくしちゃう程度とか、あとはその分かりやすいようにと思ってカラフルに色付けをしてるけど、カラフルすぎて逆に目がチカチカしちゃって見にくいみたいなノートは良くないかなと思います。はい、分かりました。まあね、こういうノートはちょっと気をつけてほしいということで、じゃ次にですね、実際に難関大生のノートをちょっと見せてもらいたいと思います。今回ですね、カナダさんと船澤さんには事前に宗教改革に関する動画を見てもらっています。世界史ですね。でそのノートを取ってきてもらってるんで、実際にじゃ見せてもらいましょう。はい、はい、私が今日取ってきたノートがこちらです。余白多めなのを意識しているのと、あと自分が思ってたのは、まあ、言ったこと全部写さなくてもだいたいそのことって参考書に書いてあるじゃないですか。だから自分のノートにしかこの情報はないですってことって受験の勉強ってほとんどないと思うんですよね。なので基本的には見返すのは教科書だったりになると思うので、聞くことに集中してより聞きやすくするサブ的な役割でノート使ってました。はあ、なるほど。確かなんかこう矢印があって、この関係性が分かりやすく書いてあったり、ここ重要だなっていうところだけ書いてある感じですかね。そうですね、はい、教科書には書いてないだろうなという先生の小話みたいのは書くようにしていました。あとはルネサンスの横に神から人って矢印、それだけしか書いてなくて、まあ、多分他の人これ見ても分からないとは思うんですけど、ノート見るの自分なので自分が見て分かれば省略してもいいのかなというふうに考えてます。確かに他人並みにノート作るわけじゃないですよね、はい、自分が分かれば OK ですよね、はい、じゃ次船澤さんお願いします。はい、私が書いたノートはこんな感じです。見た目は結構カナダさんよりも文字の量が多くて、って感じなんですけど、書いてる内容としてはちょっと文章として書いてる部分が多いかな。そんなこともないかな、まあ、文章カナダさんよりちょっと多めですかね。多いですね、はい、あとはこの青と赤と黒が黒板に書いてあったことで、緑を先生が言っていたことを自分なりに短くまとめて書いたところになります。なるほど、なるほど、はい、いいですね。その緑色はこの自分のなんか意見というか、それすごい言葉にまとめてるっていうのは、はい、ちょっと振り返ってもらって、高校生時代他の科目とかもなんかどういうふうに取っていたかとか、ちょっとその辺も教えていただけますか？私はちょっと特殊なのは数学かなと思います。まあ、結構先生が例題とかを黒板に書いてみんなそれを書いていくっていうのは私の学校では一般的だったんですけど、はいはい、自分はもうほとんど例題は書き写してなかったですね。なるほど。先生が話してて黒板に書いてるのも見てて、そこわかんないなってところはその場で結構聞いたりとかしてたんで、あ、そこわかんないんですけどとか聞くチャンスも増えるんで、ずっと黒板を見つめてることがすごい多かったです。教科書に例題の解法まで書いてあると思うんですけど、それで途中式が省かれてることもまあまああるじゃないですか。ありますね。それでまあ自分あんまり数学得意じゃなかったので、途中式が省かれるとちょっとわかんなくなっちゃう時が、まあ、多々あったので、まあ、それで教科書にも書き込むっていうのが多かったです。はあ、じゃあもうなんか教科書で重複するところは書き写さないで、はい、自分が分からないところを書き加えてみたいな感じですね。なんかとにかく全教科教科書と重複することを書くっていうのがなんか嫌だったんですよ、すごい。まあ、そうですね、この教科書見れば分かりますね、はい、それは。その小さいこだわりで結構書き込んじゃってましたね、はあ、なるほど。先生の板書スピード追いつけなくて重要なところを書き写すの忘れたみたいにならないようにできますもんね。そうですね、はい、はあ、おすすめです。船澤さんどうですかね？そうですね、まあ、さっきはノートだったんですけど、割とまあノートでも私の場合高校で先生から配られたプリントを教科書兼ノートみたいな感じで使ってる授業が多かったので、そういう授業に対してはプリントの文字にマーカーを引いたりとか、あとはその余白に先生が言ったプリントには書いてないことを書くことが多かったです。じゃあ無理してノート使わずに配られたものをうまく使ってみたいな。そうですね、はい、特に意識していたこととしてはマーカーの太さを変えるとか、色を重要なところはこの色というよりかは関連する内容を同じ色にするとか、そういう
ど、使い方を意識していました。へ珍しいかもしれないですね。そうですね、でも確かにちょっと人間かなってますね、うんうん、すごいいい、はい、まあ、ノートってやっぱり復習重要と思うんですけど、後から見やすくするポイントとかってありますか？私はノートを見るときに同じ次元の情報が違う階層に書いてあるのがすごく嫌だ。めっちゃわかる。ドット入りのノートを使って同じ階層の情報は絶対に縦並びにするようにしてました。なるほど、はい、ノート作成する上で2人が実際にどんな文房具を使ってたのかとかちょっと気になるんですけど、教えてもらえますか？私がまず一番最初に伝えたいのが青のプロッキーっていうマーカーですね。普通みんな緑ペンで赤シートで隠せるようにするじゃないですか、はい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 、ただうちの学校は私の学年だけかもしれないですけど青のプロッキーが大流行でした、はい、思い出した、プロッキーですね、はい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 、なんで青のプロッキーがいいかっていうと、はい、まず裏写りしないっていうのと、緑だと若干赤シートで透けるんですよ、はい、確かに当たるなんか読めちゃう時があって、はい、青のプロッキーは本当に透けない、真っ黒になりますね、もう真っ黒、はいはい、なんかなんなら二重とか塗っちゃうと読めないぐらいで、はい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 、それはもうマストでしたね。なるほど、緑ペンじゃなくて青のプロッキー、はい、はい、絶対それはおすすめです。はいですね、3年前に知りたかったです、はい、あと、はい、私が世界変わったなって思うのが0.3 ミリシンのクルトガです。クルトガっていうのは、はい、書くたんびに中の歯車が回ってずっと尖った状態で書けるっていうペンなんですね、はい、0.5 ミリシンが一般的に売ってるもので 0.3 ミリタイプも売ってるよって感じなんですけど、知らなかった。自分は結構プリントの端っことかにメモをたくさん書きたくて、うん、字ちっちゃくないと入んないみたいなことがすっごい多かったので、うん、0.3 のクルトガ使うようになって、もうこれしか使えないみたいになって小さいスペースでもたくさん書き込めると、はいはい、でそのタイプの人はめちゃくちゃおすすめです、はい、なるほど。あとは、はい、サラサのピンクのペンと、あとマイルドライナーっていう蛍光ペンです。サラサの若干ピンクみたいな色が好きだったんで、それはこだわり続けてずっと使ってました、はい、この色だったら勉強テンション上がるみたいなことですよね、はい、結構そういうので左右されやすくて、マイルドライナーっていうのも柔らかい色なんですよ。それも自分的にはノートが綺麗に取れてるように見えるので、はい、使うことにこだわってましたね。あ、なるほどね、はい、文房具にこだわってるっていうところはよくわかりました、はい、こだわってました。はい、テンション上がるものを使っていきたいですよね、はいはい、船田さんどうですか？私はまず自分で色を選べるボールペンを愛用していました。各社が出してる自分でカスタマイズできるペンがあるんですけど、その中でも上のノック部分にペンの色が出るやつと出ないやつがあって、その出ないやつだと間違えちゃうんですよ。間違えて違う色で描いちゃうと、種類ごとに色を分けてる身としてはめちゃくちゃ萎えちゃうので、色が出るタイプを使ってました。あとはノートを取るときに重要度によってマーカーの太さを使い分けていたので、あの太いのと細いのがついてるマーカーペンはマストでした。そんなのあるんですね、はい、太さに違うの。そうですね、へ、はい、もう一つがジュースアップのペンで、もうめちゃくちゃサラサラで描きやすい。わかる、ちょっとわかんない、わかってるけどわかんないです、ごめんなさいね、はい、しかも 0.4 の細さがあって、細すぎず太すぎずちょうどいい太さで、ノックした時の感覚がめちゃくちゃいいんですよ、うん、いや、これは経験者しかわからない。赤で丸付けする時はちょっと太くてもいいんですけど、回答を書き写す時はやっぱ細い方が書きやすいので、それをずっと使ってました、うん、この話題だけで動画一本作れそうです、はい、ちょっと一旦やめます。もしもっと聞きたい人はコメント欄に書いてくださいね、はい、お願いします。何でも答えれます。はい、では最後まとめたいと思います。まず積極的にノートを作成すべし。先生が言っていた情報を取り入れるインプットだけじゃなくて、理解したことを書き出すアウトプットにノートが使えるといいんじゃないかなと思いました。次、ノートは自分のために取るべし。授業ノートは他の誰かに見せるためのものではなくて、自分がノートを取る過程でわからない部分を明確にしたり、後から振り返って理解を深めたりするためのものです。今回私たちの間でもノートの作成スタイルが異なっていたように、自分の勉強法に合うノートを作成してほしいなと思います。最後に、モチベが上がるような文房具を使おう。モチベーションは文房具で変わります。うん、自分に合うものを早めに見つけられるといいと思います。はいですね、今日お二人ってやつぜひ試してほしいですね、はい、というわけでノートの取り方のコツ話してもらいました。とても参考だったと思うので、今日から実践してみてください。おすすめの文房具があるよって人はぜひコメント欄で教えてください。高評価とチャンネル登録もお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。バイバイ。